はい、ようこそ獣です、今回は、アガペ血の歌の、趣旨を1000粒手に入れましたので、こちらの未章の方を行っていきます。結構ですね、アガペの、未章に関して3年、4年ぐらい前からやってるんですけれども、発芽率はパキポデュームとかと比べても全然いいんですよね。パキポが難易度が3とすると、アガペはだいたい9ぐらい、カビないですし、発芽率もそこそこいいって感じで、簡単なんですけれども、いかんせんですね、その特徴が出てきづらい。いわゆる有名なアガベの白芸とか、レッドキャットウィズとか、そういったなんか特徴的な株って全然出てこないんですよね。ちなみに、自分あんまりチタノタとか興味なかったんですけども、未章はまだ今回初めてなんですよね、チタノタに関しては。一昨年ぐらいかな、ホリダーを100、200巻いたんですけれども、全然つまんない株がほとんどで、特徴出てきたのが、もうほんと2、3株、ほんと確率で100分の1ぐらいの確率でしかいい株が出てこない。自分がたまたま運が悪かったのかもしれない。ティムホロの行いが悪くてね。なんで、100粒巻いて1株ぐらいいい感じなので、ちょっとすると、1000粒巻いたら10株ぐらいなんかいい感じの株が出るんじゃないかと思って、今回ちょっと未章の方をたくさんやっていきます。で、今回買ったのは個人輸入っていう手もあるんですけども、ちょっとめんどくさかったのと、そこまで時間をかけたくなかったので、全部これメルカリで購入させていただいてます。今回ですね、リスクヘッジというか、一つの方から購入して、全部ダメだった場合がすごい嫌なので、いろんな方からちょっと購入して、それぞれでちょっと発芽率が違うんじゃないかなっていうのも、ちょっとですね、検証というか、ちゃんと別々に巻いてデータの方を取っていこうかなと思います。で、結構ですね、袋見てわかるように、綺麗な型の種子もあれば、このようにですね、粉々になってる部分があったり、なんか白っぽいのも混ざったりする型のもあったり、ちょっとこれ悪く言うのはあれなんで、絶対個人名とか叩くわけじゃないんですけれども、全然違いがありますよね。これで、またなんか、極端にこっちが悪かったらあれだし、逆にこれでも全然発芽率とかいい感じかもわかんないので、とりあえずやってみましょう。悪く言うのはその後なんでね。という感じで、今回やっていきます。でですね、今回使うのはこちらの、野菜出荷用のなんかポット。よくこれ、スーパーとかで、プチトマトとか入ってるやつなんですかね。資材屋さんっていうかホームセンター大きめのところで1枚15円とかですかね。こんな感じで売ってあるやつを、これもずっと自分未章用とか、あとなんか送ったりするときとかに使ってるんですけども、めちゃくちゃいいです。なんでかっていうと、ここに風穴が開いてるんですよね。1、2、3、4。と、あと横にも、通風口というか、あるんで、すごい蒸れにくいですし、逆に乾きすぎの場合は、この穴をテープとかで塞いで調節とかすればいいので、非常にこれ使いやすいので、おすすめです。今年もこれを使ってちょっと未章の方をやっていきます。結構皆さんそれぞれその培養土というか培地は人それぞれだと思うんですけども、自分は結構そのロックウールをずっと毎年使ってたんですけども、すごい無菌ですし、使いやすいんですよね。水の吸収性とかもすごい高く、マット状ですごい使いやすいんですけども、ちょっとアガベには不向きかなっていうのをやっと、去年ぐらいかな、ちょっと気づいて、ちょっと今年はですね、そのロックウールを使わない培地でちょっとやってみます。出ました。バーミキュライトですね。みんな大好き。これ、無菌ですし、すごい、目が細かいので、アガベの根とかもすごい入りやすいのかなっていう感じで、実はロックウールってすごいマット状で繊維質になってるので、すごい根が入りにくいんですよね、ロックウールは。なので、ちょっと、細かくて軽いバーミキュライト、無菌ですし、これ、ちょっと去年やって、結構調子良かったので、今年はこれオンリーでちょっとやってみようと思います。でですね、今回、種子と、培地に関しては、殺菌の方はしません。なんでかっていうと、パキポデュームみたいに極端にカビに弱いわけじゃなくて、アガベの種って、ほとんどカビいるのを、自分見たことがないんですよね、未章で。一昨年か、その前ぐらいにすごいベンレートとかで、白い、ダコにいるかな、真っ白い水の中で結構殺菌水みたいな感じでやったら発芽率が悪かった、落ちた時はすごいあって、それだったらもう使わなくてもいいんじゃねっていう感じで、それを兼ねてちょっと今回は無殺菌でちょっとやってみようと思います。こちらが、
幅みくらいで、だいたい 1.5 センチぐらい敷き詰めて、で、まあ、このポットが、まあ、だいたい10センチ角10センチなので、まあ、これに、一つに対して、まあ、種を100シード、100粒ずつちょっと巻いて、まあ、蓋をして、まあ、発根管理の方をしていこうと思います。でですね、まあ、種子なんですけれども、まあ、熱湯に浸したり、まあ、それこそこれをペンレートとかダコニールで消毒したりではあるんですけれども、まあ、濡れた状態の種ってすっごい取り扱いづらいんですよね。なんで、まあ、ちょっと今回は、まあ、この乾いた種を、まあ、このまま、巻いてみます。この巻き方とかも適当で申し訳ないです。まあ、どのみちこの発芽した後は本来の生育用の培地に移すので、まあ、この辺はちょっと、まあ、結構適当でいいのかなって感じです。で、アガベの種って、まあ、高日性とか堅日性とか、要は、湿度、まあ、土を被せるか被せないかっていう問題が、今までは土を被せない方がいいって言われてたんですけども、なんか最近になって、まあ、どっちでもないよ。まあ、被せたければ被せて、見たらみたいな感じの研究データが出たらしいんですけれども、まあ、自分はちょっと今回めんどくさいんで、まあ、覆土も、しないで、まあ、この上に巻いた状態で、まあ、様子を見るっていうのをやっていきます。はい。一応ですね、まあ、こんな感じ、まあ、見えるかな。やっぱり100粒ぐらいでちょうどいいのかなといった感じです。大きくなったら、まあ、発芽して、大体ですね、本葉が出揃ったぐらいで、まあ、定植の方をしていくので、まあ、今回ちょっと重なり気味でいいのかなって感じです。はい。そしたらですね、まあ、こちらに水の方をあげて、まあ、湿り具合を足していきます。まあ、ちょっとですね、種が細かいので、まあ、流れ出ないように、まあ、気をつけて行います。でですね、まあ、ひたひたになってしまうと、まあ、種が流れ出ちゃうんで、まあ、大体この培地の半分ぐらい水が浸かるぐらいで、まあ、今回の方は水の方をやっております。で、まあ、蓋を閉めるという感じですね。で、まあ、ちょっと経験上、この穴に関しては、横の穴があるので、後でセロテープの方で止めて、まあ、保温の設備の方に打つようにしています。この穴が開いちゃうとちょっと乾燥気味になってしまいがちなので、まあ、まあ、大体ほんと湿度がすごい高くて、内側が曇るぐらいがちょうどいいのかなっていったところです。まあ、その辺で、まあ、ちょっと調節していってください。できました。まあ、こんな感じで他の残りの種も巻いていきます。はい。こんな感じですね。まあ、一つに対して100巻いたんで、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10、1000個、巻き終わりました。じゃあ、こちらを、保温の方に移しましょう。まあ、なんでかというと、まあ、アガベの適切な発芽の温度が、まあ、だいたい25から30度って言われてますので、まあ、それをキープできるように、まあ、保温設備の方に移さないと、まあ、特に今の冬場とかは、間違いなく発芽しませんので、植物の発芽に必要なのが、まあ、温度と空気と水って言われてますし、まあ、アガベはちょっとおまけで、それプラス光が必要なので、まあ、温度っていうのは非常に重要なファクターですね。これは保温マットですね。まあ、保温マットの下には断熱材、これはスタイロフォームを、一応敷いております。まあ、こんな感じで上に敷き詰めるだけです。で、温度に関しては、まあ、必ず、まあ、ちょっと温まってきた後で、まあ、調整の方を行ってください。まあ、30、40度。まあ、ならないと思うんですよ、これ。サーモがついてるんで。上がりすぎたりとか。あとは、まあ、逆にですね、まあ、極端に暑さが足りなかったり、温度が足りなかったりするときは、まあ、これに、まあ、何かしら、まあ、囲いとかをつけて、まあ、逆に温度を上げてあげる。逆に、温度が高すぎるのであれば、これの間にですね、まあ、例えば段ボールとか、まあ、紙とかで、敷くことで、まあ、調節ができるんで、必ず27度前後っていうのを目安に温度の方を調節していってください。まあこんな感じで、まあちょっと今回はですね、まあアガベチタノタの、未生っていうことで1000粒巻いてみたっていうことでやってみました。でまあこれから、まあ、発芽してから、まあ、まあ本場の方が出揃ってから、まあ、また定植するので、まあその時の用土とかっていうのはまあおいおいまたやっていきたいと思います。あとは、まあ、やっぱりですね、まあ、発芽率がすごい気になりますよね。この、購入者さん先別で、まあ、発芽率に違いがあるのか、っていうのはすごい気になるので、まあ、ぜひですね、まあ、これから、発芽率とか、まあ、今後の発芽の様子とかをアップしていきますので、まあ、ぜひですね、まあ、いいねと、まあ、チャンネル登録のこの方はよろしくお願いします。今回ご視聴ありがとうございました。バイバイ。あとは、まあ、発芽してからなんだかんだで、まあ、本場まではこのままで育てるので、まあ、ちょっと今回、まあ、発芽に光が必要か必要でないかっていうのはちょっとあったんですけれども、まあ、一応ですね、まあ、このような感じで、まあ、LED の方を、ね、追加して、まあ、光を当てています。
ちょっとですね、まあ、こうしてみると横の2つが当たってないんで、まあ、ちょっと追加しなくちゃいけないんで、まあ、ちょっととりあえずこんな感じで、まあ、発芽まではやっていきます。やっぱりこの LED ってこの怪しいエロいピンク色のあるじゃないですか。まあ、あれ赤が強いんで、まあ、そういうの色にもこういうちょっと白系が強い、まあ、青が入ってるやつを、まあ、使った方がなんか体感的には発芽がいいのかなっていう感じなので、まあ、ちょっと皆様まじない程度になるんですけども、まあ、ちょっとやってみたらいかがでしょうか。まあ、こういうですね、非接触型の温度計があるとすごい便利です。まあ、だいたい今、ヒーターマットの表面が30度ぐらいですね。で、こいつらが、まあ、22.4度とか、まあ、23度。まあ、置いたばっかしなので、まあ、ちょっと、まだ上がりきってないんですけども、まあ、数時間後また、まあ、温度の方は見て、調節していきます。まあ、これも、まあ、アマゾンとかで今すごいこういうの安いんで、また1000円とかなんで、まあ、1個あるとすごい便利ですよ。獣使いの植物と獣、ご視聴ありがとうございました。ぜひ、グッドボタン、バッドボタン、ポチってください。不定期の更新となりますので、まあ、チャンネル登録していただくと今後のモチベーションにつながります。また、コメントにてあなたの育て方やご意見、ご感想などぜひお聞かせください。よろしくお願いします。